失礼。今のはどっちかね。おっとどっちだ。さあどっちかね。えメモされてる。やめろや。くしゃみちゃうしゲップやしあんだけゲップとくしゃみ切り抜いてるんやったら見抜いてほしかったわ。切り抜き方いやもういいよ。もう僕汚ねえやつになるって。嫌だよ僕くしゃみとゲップの人ですよねって言われるの。